はい、こんにちは。本日は2021年の6月の29日火曜日です。現在の時刻が、17時前くらいですかね。現在私は、北海道の苫小牧西フェリーターミナルにいます。去年の7月に太平洋フェリーに乗って名古屋から仙台を経由して、苫小牧まで来たんですけれども、今日はその逆、苫小牧から、仙台を経由して名古屋まで、来ます。名古屋から苫小牧行きは41時間なんですけども、帰りの苫小牧から仙台経由、名古屋っていうのは39時間30分、まあでも2泊3日ですよね。苫小牧の西港を、19時ちょうど、夜の7時ちょうどに出発して、明日の、朝10時かな、仙台に着きます。仙台で約2時間50分、停泊して、12時50分、仙台港を出発。明後日の朝、10時30分に、名古屋港に、到着いたします。今回はね、苫小牧の駅から、ちょっとバス乗ろうとしたんですけど、ちょっとバス間に合わなくて、タクシーで来ました。タクシーでだいたい10分くらいだったかな、1510円か1590円かそんくらいかかりました。まだね、乗船手続きしてないんで、もう始まってるはずなので、これから乗船手続きをしていきたいと思います。はい、というわけで乗船手続きも終わって、今3階の、展望デッキに来ました。目の前には、19時出港する太平洋フェリーの基礎号がすで、に止まっています。左に目を向けますと、青森の八戸行きのシルバープリンセス号、真ん中にその太平洋フェリーの、基礎号、一番右側が、茨城の大洗行きの商船三井の、サンフラワー号が止まっています。この太平洋フェリーの基礎号なんですけども、全長が 199.9m あります。 200m を超えるとなんか巨大船扱いになって、なんか手続きとかなんかいろいろ大変らしいんです。その寸法ギリギリに収まる大きさだそうです。こうして見るとすごい大きいですよね。語彙力がなくて申し訳ないんですけど大きいです。去年乗った石狩も大きかったんですけど、この基礎も、ほぼ同じ大きさですかね。大きいです。搭乗が、17時30分だそうなので、もうちょっと待ってみようと思います。去年の石狩との比較になって申し訳ないんですけども、去年の石狩号は、特等和室に乗りました。で、今日の基礎号というのは、なんとロイヤルスイート、最上級のお部屋をちょっと奮発してしまいました。601号室最上級の部屋です。で、搭乗券というのは、これ乗船用、搭乗券、下船用というのがあるようですね。3枚綴りになってます。で、この下船用がないとちょっとまずいらしいので、これはなくさないようにしないといけません。現在の時刻が17時35分ですね。5時半17時30分から乗船が始まったようです。ちょっとトイレとか行ってたら、乗船が始まっていたようで、そろそろ乗ろうかなと思います。もう、待合室ってか、待合室前はもう誰もいません。みんな乗っちゃったのかな。
じゃあこっちも乗ろうかなと思いますが、目の前にこうやってデデンと、フェリーが止まっていると興奮しますね。じゃあぼちぼち乗っていこうかなと思います。さあもう誰もいなくなっちゃいました。そろそろ乗らなきゃいけないですね。それにしてもこの苫小牧の港のこのボーディングブリッジっていうのはすごい長いですよね。名古屋も確か長かったよな。でも苫小牧も結構長いですね。でもなんかこう周りがこうすごい綺麗でいい感じですね。そして目の前に見える木曽、木曽川の木曽ですね。愛知県と岐阜県の県境の木曽川ですね。あと石狩と、北上か太平洋フェリー3隻の船があるようですね。で乗船口ということで、またこっちからエスカレーターがまだありますね。ではお部屋に入ってきました。なんかやたら広いぞ。56平米あるって聞いてるんで、まず荷物を入れて電気をつけます。601号室ロイヤルスイートルームです。じゃん、わっすげえ。とりあえず今広いっすね。やっぱロイヤルスイートだけあって、なんかこのまずこっちリビングから見ていきましょう。まずマスク外します。苦しかった。これ多分ベッドになるのかな。なんか寝転がることができるベッド、ソファー3人することもできるんでしょうね。でこっちが、ソファーで、曲がりくねってて、この丸いテーブルも、あります。でこっちが、なんだこれ、台みたいなのがありますけど、これなんかいろいろやることができそうですね。でここ洗面台というか、これ下開くのかな。あ、これ水道ですね。で下は、開けると、あ、こういうふうになってるんですね。でここがグラスとかコーヒーですかね。コーヒーとこっちに、グラス類とかいろいろありますね。あ、ここ電気つくのかな。スイッチがあります。あ、これでいいですね。こうすると明るくと、明るくなって撮影しやすいですね。これが、沸騰させるやつと、ここに、グラス類と、湯飲み茶碗、これお茶っ葉ですかね、なんか入ってますね。はい、これは、お、ここ動くんだ。鏡の後ろ、またグラスがいっぱいあります。で、この下、これ冷蔵庫ですね。
冷蔵庫空っぽですね。温度調節もできて、ここにちょっと下の水を冷たくしたいとき、一番最強にしましょう。ちょっと冷たい方が美味しいんで。はい、でここが、空気清浄機、空気清浄機入れちゃいましょうか、せっかくなんで。あれ、あ、コンセント外れてるっていうか抜いてるのね。じゃあ後からにしましょう。コンセントどこにあるのかな、ちょっと後から見てみましょう。で、こっちは浴室、お風呂場ですね。なんかすっごいな、このお風呂。ちょっと失礼します。まだお風呂、お風呂じゃない、お部屋入ってまだリュック背負ったままなんで、あ、バスタブもあるし。よいしょ、このバスタブの向こう側になんかいるぞ、これ。鳩かな、なんかひよこみたいなやつがいます。これ開けると、あ、これ開かないんだ。あ、開く。外見えるんだ。風呂からこうやって外見える。すごいな、これ。一番前ですね、これ。あ、こうすると明るいです。でも夜は閉めなきゃいけないですね。バスタブも十分な広さがありますね。で、ここに、ボディーソープ、石鹸と、リンスインシャンプーがあります。で、洗面台、水とお湯、なんかこう金色になってて、豪華ですね。で、ハンドソープがあって、ゴミ箱あって、アメニティ関係があって、ドライヤーがあると。そんな感じですね。で、タオル、バスタオルとか、いろいろありますね。あとからちょっと、閉めます。で、こっちは、こっちトイレですね。トイレ、あ、ウォシュレットがつい、まあ当たり前か、ウォシュレットついてる、トイレで中に手洗うところもあります。よいしょ。で、なんか、花がいろいろ飾られてます。で、こんな風にして自分がこうやって映ってることもできます。あ、ここに空調があるんですね。空調23度になってる。もうちょっと下げましょうかね。あれ？下がねえのかな？温度の調整。あ、下がる。ここで 22.5、22くらいにしておきましょう。で、ここなんだっけ？あ、ここ外です。さっき入ったところですね。で、ここが、クローゼット。もうこれクローゼットってもウォークインクローゼットみたいですね、これ。ハンガーも、十分な数が揃っているし、すごいな、あります。で、クローゼットの横。あ、ここに寝具がありますね。寝巻きが2枚と、これバスローブかな、バスローブも2着あります。で、上、大人用と子供用の、あ、ライフジャケットがあります。で、次、寝室の方を見ていきましょうか。あ、寝室だけどもすごい十分な広さがありますね。しっかりと、今風に延長コードがあって、テーブル、机があって、まあ、仕事をするにも十分かなと。で、これはなんだ？エチケット袋ですね。で、ここのテーブルのところには、ここは空っぽかな？なんか物、自由に物を入れることができるようですね。で、ベッドも十分な広さがあって、テレビがあって、空気清浄機があります。で、このカーテンを開けると、外が見えると。こんな感じになってますね。はい。で、さっきの、リビング。ここにも窓があるのか。あ、ここはブラインドなんですね。こう開けると、あ、こっちにも窓がある。ほうほうほう。で、さっきのところ、こっちか。
上に乗らないでくださいって書いてあって上に乗る人がいるんだ。夜間は公開に差し支えますのでカーテン開けないでくださいと。ちょっと今のうちにちょっと開けちゃいましょうか。おお、ここ窓。ああ、ここ窓ですね。でここで、全面展望が、を見ることができるので、ということはロイヤルスイートは窓がここで全面展望1個と、サイド、右側進行方向右側にのリビングに1個で、寝室に1個で浴室に1個、合計4つの窓があるってことですね。これはすごい。右見ても左は窓ないか、右見ても前見ても窓外見れるんで、これはすごいですね。いや、いいのかな。一人で39時間ここの部屋貸し切りですよ。いや、まあたまにはいいのかな。はい、まあいいでしょう。はい、でもうすぐ6時なんで夕食かなっていう、そろそろアナウンスが流れる頃かなと思います。じゃちょっとね、それまでねちょっとくつろごうかなと思います。でね、スイートになると、ね、食事付きなんですよ。はい、で名古屋までの2泊3日なんで、5回分5枚ですね。今日の夕食券と明日の朝昼夜で明後日の、朝食券、この5枚が、ついてます。これ食べなくてもね、払い戻し効かないんで、もったいないんでしっかりと、食べようと思います。でこのね、太平洋フェリーで今なんか、今こそ挑戦一人旅応援キャンペーン特典ということで、特等以上の、等級を使ってる一人の人、まあロイヤルスイート、スイート、セミスイート、あと特等ですよね、これの以上を使っている一人旅の人に、なんかこういう、お土産、太平洋フェリーオリジナルウェットティッシュ、アロマ除菌スプレー、フェイスウォッシュ、リラックスアロマシート、バスソルト、バブルボール、ヘアブラシの7点セットが、ついてますね。ちょっと、これ開封の儀してみますか。開封の儀とかね、デデンとかなんかそういうのようなことはしないんで、おっと今揺れた。でこういうのがあって、これはヘアアメニティ、ヘアブラシですね。でこれアロマ除菌スプレー、はい、これ適当に取ってます。リラフット、アロマシートってやつ、プルプルアロマシート、足のやつですね。これが、バブルボール、体洗うやつですかね。これなんだ、フェイスウォッシュ、フェイスウォッシュ、顔洗うやつ。これが、バスソルトと。これ大浴場で使ったらダメですよっていう注意書きもあります。でこれ去年ももらったやつですね、ウェットティッシュ。ちょっと、写真が石狩になってるんですけども、まあ、去年はちょっと写真が違うかな。まあ、こういう7点セットが、あります。これチェックインの時に、もらうことができました。で、現在の時刻が、6時37分です。19時出航ということで出航約20分前です。まあ、出港を見ながら夜ご飯でも行きますか。ではついでに船内散策もしてみましょう。この辺りはスイート、セミスイートになってるようですね。特等と一等ですね。でここに
男女のトイレがあると。ここはロビーですね。なんか自由に使える感じのロビーですね。でこっちも、赤色のソファーが並んだ、自由に使えるパブリックスペースですね。でこっちがマーメイドクラブバーといって、軽食とかお酒を今出せるのかな、やってるようですね。この船のまかないカレーって去年食べたんですけど美味しかったですよ。今日まあこういう時期なんで、マスクを着用してくださいということですね。でここがプロムナードって言って、長い通路を、通ってきます。こういう窓側にこういったコンセントがあるので、充電なんかもいいかなと思います。こっち行くと、レストランですね。ちょっとまだねあまりお腹空いてないんで夕食は後からにしましょうか。一旦ここは戻ってちょっと7階とか5階とか船内探索に行きましょう。でそしてちょっと6階から5階に降りてきましょう。お、出港15分前のドラかな。で5階に降りてきました。5階はこういうインフォメーションがあったり、こういう吹き抜けのロビーがあったりします。でこっちがね、お土産売り場。必ずすべてのお車を積み込んで出港いたしますので、こちらの客様が日用品とか、北海道のお土産もあります。で新幹線でおなじみの このすごく硬いアイス、新幹線で売ってるこのアイスクリームをこの太平洋フェリーで売ってました。酒とか一般的なジュース、水も売っています。でこっちが太平洋フェリーのオリジナルのお土産。お、スガキ屋。こっち東北のお土産ですね。今日は名古屋のお土産を売ってます。でこっちまっすぐ奥の方に行くと ゲームコーナー、こういう UFO キャッチャーとかこういう記念のメダルですね、太平洋フェリーの記念メダルもあったりと、あとこういうスロットですね、スロットがあったりとか、こういうパチンコ台があったりとかします。でこっちは一般的な普通のこういうゲームやらないからよくわかんないんですけど、あとこれマッサージチェアがあります。
マッサージチェアが15分300円。ああ、よくありますよね、これ無重力のやつ。こういうガーって持ち上がるやつですね。あ、お疲れ様です。で、こっち自販機コーナー、タバコと、こっちお酒、ビール、ビール、ビール。で、こっちがジュース、お茶、コーヒー。こっちが、コーヒー、コーラ、ジュース、水、コーヒー、水、オロナミン C。で、こっちが、セブンティーンアイスと。何が出るかお楽しみだって。で、ここに両替機があります。で、こっちが、大浴場ですね。こっちカラオケがありますね。今ちょっと晴れの影響でカラオケはやってないみたいですね。相談室よりお客様にご挨拶申し上げます。私、船長の小西でございます。本日は海上に基礎にご乗船いただき誠にありがとうございます。デッキに出てみましょうか。それでは船内まで15時間の間にどうぞごゆっくりお楽しみください。ありがとうございました。で、7階の7階のデッキに出てきました。もう出航10分くらい前なのかな。もう煙がもくもく出て、準備完了というとこでしょうか。
では出港も見届けたので今から夕食に行きましょうか。夕食券、今日の夕食券ですね、5枚のうちの1枚目使います。ご飯取ってきました。サラダと味噌汁、これイワシでムール貝と、ローストビーフ、ハンバーグ、唐揚げ、とんかつにカレーと、なんかあの男の子が好きそうな、ご飯ばっかりですね。でこっちに水とコーラ持ってきました。でね、席ねガラガラなんで、自由席なんで、あの空いてるとこ適当に座ってくれっていうような感じでした。まあ、その方がね気が楽です。あの下手に案内されてこっちですって言われるか、こっちの方が全然自分的には好きです。では、夜ご飯いただきます。現在の時刻が、夜の11時くらいです。で、お風呂入ろうかなとは思ってるんですけど、お部屋にも風呂あるんですが、大浴場も使いたいなっていうところなんで、今日の夜と明日の夜は大浴場を使って、お部屋のお風呂は朝入りますか。朝だったらね、そこ窓開けて、カーテン開けてか。窓は開かないよね。窓開いたら大変なことになっちゃうね。カーテン開けて外を見ながらお風呂入ろうかなと思うんで、夜は、6階 ?5 階か。5階の大浴場に行こうと思います。で、今からちょっと準備してお風呂行こうかなと思ってます。いや、それにしてもね、なんかね、この持て余すような、この広いこう、湾曲したソファーとこの丸いテーブル。いや、なんか一人でちょこんって座ってもね、なんかここで、ここのソファーで横になれるよね、と思うんですけど。この音聞こえますかね、ガタガタガタって。若干揺れてますね。ですね、地震だったらね、震度2か3くらいの感じの揺れかな。これがずっと続いてる感じです。特にね、自分ね、船酔いとかはね、しないんですよ。今日朝飛行機乗って千歳に来たんですけど、離陸の時に結構揺れたんですが、それでもね全然平気だったんで、まあまあ大丈夫でしょう。はい、ではお風呂から戻ってきました。風呂上がりにオロナミン C。お酒はね、そんなに飲まないんで、まあ飲めないこともないですよ。飲めないこともないけど、なんかオロナミン C 飲みたかったんで、オロナミン C1 本、自販機で買ってきました。キリンメッツのガラナがね、基礎になかったんですよ。あれ?と思って、石狩にはあったんだけどな。まあいいや。
で、もう今日は夜中というか早朝の3時に起きて、動き出してたので、もうヘトヘトです。明日は特に予定もなく、適当に起きて時間になったらご飯食べてっていうようなしようかなと思ってます。今日は、この辺で、お休みします。じゃあまた明日、おやすみなさい。おはようございます。2日目です。今日は6月30日、1年のちょうど半分終わる日ですね。現在時間7時半過ぎて、7時半かな、さっき朝食の案内があったんで、それでちょうど目が覚めました。今どの辺だろう。仙台が10時なのでちょっと陸が見えるんですが、岩手県か宮城県か、まああの辺でしょう。なんか夜中とか結構ね、なんかドーンって揺れたような感じがして、おお揺れる揺れるみたいな感じだったんですけど、まあそこは行きますか。ちょっと着替えて。夜中、夜とかこっち開けられなかったんで、じゃーん、開けてみましょう。あ、逆も違う、逆だ。おお、いい感じで全面展望が見えますね。去年石狩の時もね、和室で、この一番前の全面展望が見えたんですけども、今回もこんな感じで全面展望が見えます。朝食から戻ってきたんで、今日は、朝お風呂を部屋で入ろうと思います。その前にここの、風呂場の窓ガンって開けると、はい、この全面展望は見えます。さっきね、校内放送というか船内アナウンスか、船内アナウンスの中で、仙台には10時ちょうど定刻に着くというふうにアナウンスがありました。多分お風呂入ってるからには仙台着くんですかね。とりあえずお風呂入ります。今からねお湯ためなくちゃいけないんですけど、これはどうやるんだ。あ、ここを押すと栓が閉まるのか、まあ、普通の家庭にあるようなやつと一緒だ。おお、これ怖いですね。シャワーが、お湯は、あ、こういう、ここか、なるほど。これ閉まった。あ、閉まった。こんな感じで、お湯をためていきますね。お湯の量はこんな感じです。まあ十分ですね。仙台港が見えてきました。現在の時刻が9時35分くらいですか。去年石狩に乗った時は仙台港で一時下船して、アウトレットに行ったりとか、観覧車に乗ったりとかしたんですけれども、今年は、特に一時下船もしないで、船の中でのんびり過ごそうかと思ってます。Thank you.
今の仙台アナウンスは、名古屋まで行く人で、仙台で一漁船、下船される方へのアナウンスなんですけど、下船する人は、まあ、所定の手続きが必要ですと。で、下船時間というのもいろいろ決まってまして、下船開始から20分後まで、それまでに、手続きして下船してくださいということです。それを過ぎると、一時下船できないそうです。確かね、再乗船するときも、時間が決まってるんですよね。で、その間を利用して、まあ、この辺りだと、アウトレット行ったりとか、まあ、ショッピングセンター、イオンがあるんですよね、に行ったりとかすることができると思います。現在、仙台港にいるんですけども、もうすぐ時間が12時です。12時からお昼ご飯が始まるので、まあ、お腹も空いてきたし、お昼ご飯でも行こうかなと思ってます。朝ごはん食べてちょっと部屋戻った時に風呂入って、ちょっと一眠りしようかなと思ったんですけど、あんま寝れなくて、まあ、11時半くらいにだらだら、仙台散策をしながら今7階のこのデッキに来ています。まあ、12時になったんでお昼ご飯でも行きますか。12時50分出航って聞いてます。もうこれ港って、でも面白いトラック、いろんなトラックいっぱいありますよね。去年もね、石狩の時になんかね、面白いトラックいっぱいあったんですけど、見てて飽きないですよね。名古屋から仙台経由、苫小牧行きの石狩と何時くらいにすれ違うんだっけな、お昼の2時くらい、2時半くらいですかね。そんくらいだったらまた7階のデッキに来てね、すれ違いを、見ようと思ってます。太平洋フェリーか、太平洋カレー名物のまかないカレーを、頼んでみました。並盛りが520円で大盛りが700円。これはね、デデンと大盛りにしました。
なので、お昼ご飯は軽くバイキングで食べてこっちをメインということにしてます。まかないカレーがね2時までしかやってないんで、お昼早めに行って、軽く食べて、まあ、食券もらってますからね。で、カレーをメインで食べます。ね、さっきまでちょっと昼寝をしてまして、目が覚めたらもう夕方6時くらいだったので、そろそろ夕食の時間かなっていうところなんですけども、2日目の、日が暮れるところです。またね、夜間航行中になるので、一旦ここはまだブラインドを閉めます。はい、次開けるのは明日3日目の朝、名古屋着く日に、ブラインドを開けます。夜ご飯の時間なんで、そろそろ夜ご飯行こうと思います。最後の夜ご飯はステーキですね。ステーキにガーリックチップスを乗せてみました。で、麻婆豆腐と野菜と、昨日あったようなムール貝とポテトと赤魚の照り焼きですね。これでもう十分大満足します。ではいただいていこうと思います。さて、お風呂上がってきたので、売店にこの新幹線のすごく硬いアイスで有名なスジャータのバニラのアイスクリームがあったんで、2つ大人買いしてき、ました。で、買ったチョコってやっぱりカチカチだったんですよ、知っての通り。で、一旦ね、冷凍庫の方に入れて、その間に、お風呂入って、今ちょうどいい硬さになってるんで、ちょっと今から開けていこうと思います。じゃん、これですよ。この新幹線もすごく硬いです。これね、新幹線の車内販売のお姉さんからね、買った直後ってね、すごく硬くてね、カチカチで食べれないんですけど、あ、これいい感じでこう柔らかくなってるんで、食べ頃じゃないですか。早速食べていこうと思います。うん、濃厚でまろやかで美味しいです。乳脂肪分 15.5% 濃いですね。
これもう一個あります。いやー、こんなんだから太るんですよね。まあ明日からダイエットします。うん、おいしい。おはようございます。今起きました。現在の時刻が、6時54分、3日目、今日は2021年の7月の1日です。よいしょ、そろそろ起きなきゃね。7時に一応アラームかけたんですけども、自然に目が覚めちゃいました。外の天気は雨降ってるっていうか、あんま良くないですね。でも陸地が見えるけど、これどの辺だろう。ああ、結構いいとこまで来てますね。よいしょ。今ここ、6時55分の段階で、渥美半島のとこまで来てます。名古屋の到着が、10時半なので、あ、ここからずっと、ここから伊勢湾の方に入っていく感じですね。朝食がね、7時半からなんですけども、あんまお腹空いてないな。朝食食べる前に風呂行きますか。部屋で風呂入ってから朝食行こうかなと思います。さあ、朝ごはん行きますか。5枚あった食券も、最後の1枚です。今日7月1日の、朝食券で、最後になります。では、朝食に行きましょうか。お風呂も入ったんで、あと朝ごはん食べて歯磨いて降りる準備をしなくちゃいけません。2泊3日過ごした部屋とも、もうそろそろ名古屋に着くので、今時間が8時45分くらいかな。名古屋の到着が、10時30分くらいなので、そろそろ、降りる準備というか、ちょっと散らかってるので片付けないといけません。青波線の、野瀬駅までの、連絡バスっていうのが10時40分発なので、乗り換え時間10分しかないので、ちょっと急がないといけないので、到着後速やかに下船することができるように後片付けをもう始めちゃいたいと思います。なんかタンカーとすれ違うのかな。伊勢湾でやっぱね、交通量多いですからね。なんか向こうの方行くと雲がちょっと切れてる感じがします。じゃあちょっとそろそろ片付けを始めます。現在の時刻が9時23分です。10分くらい前に、右側に中部国際空港セントレアが見えて、目の前、もう伊勢湾の中には入ってるんですけども、目の前に、今度は名古屋港の、名港西大橋とか、名港トリトンとか、まあ、あの辺りの橋が、見えます。名古屋港到着が、ね、10時30分ということなんですけれども、このまま行くとちょっと早く着くのかな、とは分からないです。まあ、何せ伊勢湾っていうか名古屋港交通量が多いんでね、この先どうなるかちょっと分からないんですけども、だんだん見慣れた景色が、やってきました。名古屋港降りた後は、バスに乗って、
バスと青波線に乗って、名古屋駅の方まで行きます。名古屋港に着いたので、そろそろ、下船します。この部屋ともお別れです。忘れ物はないかな。ここに差しっぱ。10時ちょっと過ぎ、ちょっと早いんですけども、無事名古屋港に着きました。39時間30分ですね、定刻だというと、2泊3日、ロイヤルスイートの旅、とても快適でした。いくつかツイッターにもつぶやいたんですけども、公式さんからもいろいろいいねいただいてましてありがとうございました。また機会があったら利用させていただきます。この動画は、以上です。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。